スイッチ2で遊ぶ猫の間違い探し、3カ所見つけられるかな。スイッチ2、抽選当たった？変えた人ラッキーだね。さあ、見つけた人は画面を2回タップしてね。フォローして他の問題もやってみてね。もうすぐ時間だよ。答えはこことここ。あと一つ分かった人はコメントに書いてね。また見てね。